あ、実は後ろにこんちゃんさんいますけど、これが1回しかまだ使ってないんですよ。ああの時以来なんだ。あの時以来、ああの時以来で、これが例のバイオコークスの後です。いやいや、それバイオコスの後じゃなくて、はい、あれでしょ、着火剤の後でしょ。着火剤そこまでバイオコークスだってバイオコスは燃えてないもんね。これは100円ショップで買ったこれがあればほらなんかありますよね、規制があるとこ。足かこれで完成ですね。いつの間にかここまでかまどが出来上がってました。スターターです。一発でしたね。さすがですね。こんなことありますね。さすがですね。定点でいけるかな、いけないかな。広し流に言うと、あれでしょ、火を育てていく楽しみなんでしょ。火を育てていく楽しみですね。育ってますね。いいっすね、焚き火。その終わったやつっていうかやつとかってそこに置いてっていいってことなんですかね、ここんちは。多分ね。なんか燃え尽きさせろってことなのかな、なんか。育ってます。消えたですね。あ、まだ下に。これじゃまだこれ使わんですか。来た。これ大丈夫。これいけるやつ。これいったやつですね、これ間違いなく。あ、いいですね。問題はこの辺に燃え移るかどうかですけどね。その間に。で、奥がつき始めたんでいける気がしますけどね、なんか。いける気がしますよね。あ、消える。あ、全然行きましたね。さっきみたいに勢いがいい時があったら。ボワーっていってる時ですね。今外れましたね。
はですよ、こんちゃん塾を卒業した僕の。はい。ああ。この人多分あっちゅう間に終わるな。終わっちゃいますか。ああ、全然違う。さっき割れなかったやつです。さっき割れなかったやつ。ここまで作った。乾いてるから。よいしょ。あんまりいらないから。これはでもう半分ぐらいにして、でさらにもう半分ぐらいにした方がいいかな。だいぶ箸みたいな。あ、そうそう、そんなもんですよ。それでも太いぐらいです。それぐらい。はい。この辺の皮の。あ、皮は大丈夫です。皮は大丈夫です。はい。それで。では行ってみますか。はい。その後コットンでもあります。乾いてるか早いですね。ただ、これをこう、この方へ、こうへ。この辺から。綿を投入しまして、コットンですかね。あ、ついたな。あ、ついたついた。までか。これはそうじゃね？こう。この辺の木に着火してますね。あ、一気に燃えましたね。